くやったベイダー教。ところで今でもまだあの若きスカイウォーカーの捜索を続けたいと思っておるな。はい、マスター。フォースの暗黒面に奴を引き込むには我ら二人でかからねばなら。どうやら誰もいないみたいだ。帰ってルーク様にそう言おう。脅かさないでよ。会長がピンキー参ってきました。文句言うのはよしなさい。目が見えない。時間が経てばまた見えるようになります。君は誰だ。あなたを慕う者です。レイヤー。その笑い声は。聞けよジャマ、金を返そうと急いでたんだが邪魔が入っちまって。カゴユニソロ。ジャバマバトバト。ジャバの元に案内するんだ。タコウジャバナウ。マスター、ジャバのペースのスカイウォーカー、ジェダイナイ。ソロ船長とウーキーを渡してもらおう。ジャバザハット様はこれより全員を巨大なるサルラックの巣かタンフーンの穴に投げ込むとおっしゃっています。きっと後悔するぞジャバ。一体どこに行ってた。お前はあの船にいるはずだったろ。リップラウンジで働いてるとは。これも計画のうちなのか。障害なくサルガさんの生贄たちよ、堂々とした最後を遂げようとの仰せです。サクだぜ。ゴスユラ。行くぞ。あ、やめて。
出発だ。ドロイドを忘れるな。了解。あとで艦隊で会おう。ルーク、まだすべきことがある。ベイダー、ベイダーとの対決がまだじゃ。ダース・ベイダーは父ですか？お主の父親じゃ。お主以外にもう一人、スカイ・ウォーカーが。君にはヨーダがついている。オビワン。もう一人というのはレイヤだ。レイヤが妹？はっ、優れた洞察力だ。行こうか、アルツ。艦隊に戻らないと。デススターの攻撃システムは未完成だが、防備は強力だ。なぜなら、緑の月エンドアより放射されるエネルギーシールドによって守られているからだよ。カルリジャン将軍が戦闘機部隊の指揮官に志願してくれた。今後、しかしながらシールドを停止しない限り、デススターを攻撃することはできん。部隊は揃ってる。僕も一緒だ。注意と俺でどうにかする。ここにいろ。途中で別れて。注意、待て、やめろ。おい、危ないだろ、出ろ。あ、頭が。なんなんです？おい、言葉がわかるのか？もちろんです、ルーク様。部族に迎え入れるそうです。レイヤー。ルーク、どうかしたの？ベイダーがここに。僕の父なんだ。あなたのお父さん。僕らの血には強いフォースが父にもある。僕にも、そして妹にも。なぜかずっと感じていました。なら僕の義務もわかるな。ちょ、ママ。シールドジェネレーターまでの近道を教えてくれるそうです。裏口か？名案だ。見張りも少ない。大した手間じゃねえな。おい。ここで待ってろ。あとは俺たちがやる。大変だ、みんな捕まっちゃう。反乱軍のクズめ。
多分これだ。こいつだ。愛してるよ。知ってます。動くな。そのままだ。注意、降りてこい。いや待った、明暗が浮かんだぜ。反乱軍の投降者です。よくやったコマンダー。ん？ここはもうよい。皇帝がお待ちからだ。お前の父は決して暗黒面から出ていくことはない。お前もまた同じだ。いや違う。シールド発生装置の位置を同盟軍に漏らしたのも余がしたことだ。ちっぽけな部隊の奇襲など痛くも痒くもない。全部隊直ちに攻撃座標に向かえ。罠にはまった。我が帝国の誇るこの要塞デススターの火力の凄まじさを見せつけてくれよ。コマンダー攻撃開始。兵器は完成してるぞ。よしよし、お前の怒りを感じる。武器を取れ。怒りを世にぶつけるがよい。さすれば暗黒面への道は完成する。でかした。今こそお前の定めに従え。父に代わり世に仕えるのだ。暗黒面には入らない。僕はジェダイだ。かつて父がそうだったように。好きにするがよい、ジェダイ。お願いだ。このマスクを取ってくれぬか。娘に伝えてくれ。愛していたと。父さんを救う。もう助けてくれた、ルーク。シールド消滅。メインリアクターへの攻撃を開始せよ。待ってました。だろうな。大丈夫、感じるんです。オーケー、よくわかった。俺は消えるよ。いえ、そんな意味ではありません。兄なんです。
Ha ha ha!